人類を神のスペックをカプセルで飲め。今まで僕たちがこれが人間の限界だと思い込んできたこと、一度に一つのことしか集中できない脳、24時間しか使えない時間、そして努力しても報われない肉体、これらはすべて2026年、量子計算という神の筆を手に入れた人類は、ついに自らのスペックを自由に書き換え始めます。病気が治る、若返る？そんなのは単なるおつまみ、基本動作です。今日話すのは、あなたが聖徳太子を超える10並列の思考力と、ジャンクフードを食べるほど筋肉がつく肉体を手に入れる、その具体的なロードマップです。量子計算が開く5つの神スペック、超人類への進化。現実か妄想か、ありえない未来を科学で実現可能な話として徹底解説する。こんにちは、生き残りたいマンです。こんにちは。聖徳太子ってまた大きく出ましたね。疑い担当疑いまなこです。まなこさん、もしあなたが眠ってる間に、脳内の量子 AI が明日の仕事の全パターンをシミュレーションして、起きた瞬間には答えが出ているとしたら、あなたは今の悩む時間を無駄だと思いませんか？そりゃ悩みたくて悩んでるわけじゃないですからね。起きたら天才になってるなら、そんなチート OS 今すぐインストールしたいですけど。そのチートこそが2026年に始まった量子革命の本質なんです。なぜこれは可能になるのか、根拠は明確です。2026年4月15日、NVIDIA が発表したアイジング量子 AI モデル。これは単なる計算機じゃない。あなたの脳と体の情報処理を最適化するアップグレードツールです。NVIDIA ってグラフィックボードの会社ですよね。なんで私の脳の処理まで関わってくるんですか？いいですか、まなこさん。脳の神経伝達も薬の化学反応も全ては計算なんです。これまでは計算精度が低かったから薬を飲めば副作用が出たし、脳を酷使すれば知恵熱が出た。でもアイジングは量子計算のミスを AI で自動修正し、精度を3倍に高めた。IBM とクリーブランドクリニックが成功させたタンパク質の完璧な再現は、あなたの体質をデータ化して1ミリの狂いもなく最適化できることを証明したんです。つまり副作用のないドーピングができるってこと？その通り、水道から水が出るように副作用ゼロで全開のスペックを出せる。アイオン Q やアストラゼネカが計算速度を20倍にしたことで、僕たちはついに自分の個体を魔改造できるステージに立ったんです。では、その具体的な5つの神スペックを見ていきましょう。神スペック1、マルチタスク脳による並列思考。スペック1つ目、全人類の憧れ、並列思考、マルチタスク脳の実装です。テレビを見ながらスマホをいじるみたいな中途半端なやつですか？甘い。インシリコメディシンが研究している量子生成モデルによる脳内ネットワークの最適化は、脳の未使用領域を強制的に起動させます。例えるなら、今までは一人の自分が必死に一つの計算をしていた状態から、脳の中に自分と同じ知能を持つクローンが10人いて、それぞれが別の仕事や学習を同時にこなしている状態へ進化するんです。10倍の速さで仕事が終わるってこと？いやでも体は一つですよね。そう、そこが一番面白いところなんだよ、マナコ。体は一つだけど、脳の計算リソースが劇的に増えるんだ。例えるなら、企画書を作りながら、同時に明日のプレゼン資料の構成を考え、最新論文の要点を要約、自分の長期目標との整合性をチェック、体調データから最適な休憩タイミングを計算を無意識レベルで同時進行。体は一つだから、疲労はむしろ減る可能性が高いよ。なぜなら、無駄な切り替えコスト、タスクスイッチングが劇的に減るから、マナコが心配している体が一つ問題は逆にメリットになるんだ。脳だけを超並列コンピューターにアップグレードする。これがインシリコメディシンが目指している認知ドーピングの本質だよ。量子計算による副作用ゼロの神経活性化薬を使えば、脳が焼き切れる心配もなく、あなたは聖徳太子すら鼻で笑う超効率個体になれるんです。神スペック2、代謝コントロールによる背徳感の消滅。脳が10倍速いのはすごいけど、でもやっぱり美味しいものを食べてダラダラしていたいっていう欲望も捨てきれないんですよね。その欲望、量子計算が全肯定します。スペック2つ目は代謝の完全制御だ。これは単なるダイエットじゃありません。食べたものを脂肪にするか、筋肉にするか、脳のエネルギーにするかをその場でリアルタイムに仕分ける能力です。深夜にラーメン二郎を食べてそのまま腹筋が割れるってこと？理論上可能です。アズールカンタムのクラウドにあなたの血糖値や脂質データを送り、その瞬間に最適な分解シミュレーションを行う。あとはそのデータを元に調整されたナノマシンパッチが不要な脂質を即座に熱エネルギーとして排出する。糖質制限？そんなのは計算ができない原始人の我慢大会です。好きなものを食べれば食べるほど体調が整い筋肉がつく。これが新人類の食の自由なんです。神スペック3、良質院による人生のやり直し。3つ目は人生のやり直し、良質院だ。
デジタル空間にあなたの思考も体質も 100% 再現した量子アバターを作成します。それってただのシミュレーションゲームじゃないんですか？精度が違います。IBM の量子計算を使えば、このサプリを飲み続けたら5年後にどうなるかはもちろん、明日会社でこの発言をしたら上司との関係がどう変わるかまで数百万パターンの未来を数秒でシミュレートできる。一番成功する選択肢が分かった状態で現実を生きられるってこと？その通り、人生に試行錯誤という無駄な時間をかけない。失敗する可能性のある選択肢を事前にデジタル上の自分が全て踏んでくれるから、あなたは成功ルートだけを歩き続ければいい。これこそが量子計算が可能にする絶対的な勝利の方程式です。神スペック4、瞬間学習による言語、スキルの全習得。4つ目は瞬間学習だ。語学を習得するのに何年もかける時代は終わります。翻訳機があれば十分じゃないですか？マナコさん、翻訳機を通すラグすら無駄だと思いませんか？自分の脳そのものが英語、フランス語、あるいは量子物理学の知識を直接ダウンロードできたら、ION-Q の量子ビット制御技術を応用した神経信号の書き込みにより、脳のシナプスを学習後の状態へ一気に組み替える。ドラえもんの暗記パンじゃないんですか？寝て起きたらネイティブ並みに喋れるようになってるってことですか？ですね。満腹にならない暗記パン。あなたが新しいスキルを身につけようとする苦労を量子計算が肩代わりする。あなたの脳の空き容量に全人類の英知を直接インストールする。これが新人類の知の拡張です。神スペック5、死への恐怖を過去にする予知防衛。そして最後、これらすべてのスペックを享受するために必要なのが死の恐怖の完全消滅です。まさに生き残りタイマン。若返りの話またするんですか？いいえ、これは予知防衛です。どんなウイルスも、どんな癌細胞も発生した瞬間に量子 AI が検知し、その場で無力化する。死というバグを完全に排除し、不確実性をゼロにする。いつ死ぬかわからないという不安が消えたとき、人間は初めて今この瞬間をどう遊ぶかという純粋な創造性に全エネルギーを注げるようになるんです。不安のために備える人生から楽しむための人生へ。それが人間卒業の本当の意味なんですね。副作用ゼロの先にこんなチート人生が待ってるなんて。NVIDIA や IBM が作ってるのはただの計算機じゃなくて神の杖だったんですね。だろ？ 2026 年、僕たちはその歴史的な転換点に立ってるんです。視聴者の皆さん、もしこの5つの神スペック、1つだけ明日インストールできるとしたら、どれを選びますか？コメント欄で教えてください。私がその欲望を量子 AI より早く読み取って熱くレスします。最新科学の波を乗りこなし、絶対に生き残りたい方は、チャンネル登録と高評価、通知オンをしてくれたら嬉しいです。さあ、マナコさん、新人類の世界へ一緒に行きましょう。はい。未来の超絶進歩が私たちを救うその日まで。絶対に生き残れ！皆さんはどう思いますか？この未来、希望だと思いますか？それともまだ現実味はない？コメント欄でぜひ皆さんの考えを教えてください。内容が面白いと思ってくれた方は、高評価、チャンネル登録してくれると嬉しいです。次回も一緒に未来を疑いながら楽しみましょう。それではまた次回の動画でお会いしましょう。